はい、明けましておめでとうございます。今日からあれですね、新しいステージ、前回が、まあ、前回去年まで、まあ、去年最後に、稲妻ジャンパーのトロフィーが、手に入ったので、そろそろちょっと次のステージ、ニューベースかな、これが裏面で、ゴーストオブザが裏面みたいな感じらしいですけど、ここをプレイしていきたいと思います。はい、では行きましょう。ん？どういうこと？え？何これ？王冠は捧げる。キングとしてとどまる。どういうことだこれ？難易度が違うのかな？上が刺さ、まあ上でやっていこうかな。王冠は失いますが、さらなる世界への近道が開かれます。赤字で書かれた？どういうこと？王冠は失いますが、さらなる世界への近道が開かれます。近道？近道やだな。王冠を、こっちも赤字か。王冠を残してご自身の力でさらなる世界への扉を見つけますか。あ、こっちでいいんじゃないですかね。どういう意味なんだろう。あ、何あれ。お主、あの伝説を。何これ、白カラス。あれなのかな、いきなり、ニューベースのスタート地点に行くのか、それとも、この表面のところを行きつつ見つけろっていうやつっていう、その選択肢なのかな、よくわかんないな。で、あの白いやつがいるから、まだっていうことだよね、さすがに。あ。よいしょ。だからあの白いやつがいなくなったら、お、これはやべえ、つって、戻って、なんか行く場所を見つける。っていう流れにした方がいいのかな。いっぱいいるな。カラスか？音的にはカラスだけどな。まだいるな。あ、で、ちなみに2021年になったんでっていう、ははは、失敗した。2021年になったんでっていう、ちょっと名目で、マイクを、ちょっと、新しいのにしたので、ちょっとまた、音の調整を、いろいろやるので、ちょっと聞こえづらいとか、あったらすいません。ちょっとこれまでのやつだと、なんか喋ってる前後で、なんか、なんかマイクの管っぽいなんか音なのか、なんか、ちょっと変な音が結構入っていたので、ちょっと新しいやつに変えました。はい。これまでは、ソニーのあの、まああの白、あははは、もっと、
敗したな。これまではソニーの、ネットで調べたら一番初めに出てきそうな、ソニーの単一指向性のマイクだったかな。4000円ぐらいのやつ。なんだろう、カラオケのマイクみたいな。あれ、使っていって、あ、こっち行かなくてよかった。あはは。しまった。で、それやってたんですけど、ちょっと音が小さかったんで、うわぁ。音が小さかったので、オーディオアンプを、またそれの5000円ぐらいの安いやつを、つなげてたんですけど、まあそこ、まあどっちかの問題で、まあ、ホワイトノイズが入るのは、ソニーのやつなんですけど、それプラスなんかちょっと音が前後で、変なのが入るっていうのは、もしかしたらその、オーディオのやつの可能性があるので、まあ、そういうことも含めてちょっと変えました。で、変えたのがハイパー、なんだっけ、ハイパークワッドキャストだったような気がするんですけど、なんかマイクをオンにすると、赤く光るやつですね。で、またこれも、買ったもの間違っちゃったんですけど、その、2020年だったのかな？いや、また再度、新しいバージョンが、販売されて、それの、クワッドキャストの、ちょっとクワッドキャストだかちょっと忘れたんですけど、それの S ってやつが、去年に多分発売されたんですけど、ちょっとあれだな。話そうとすると、力の加減がミスっちゃうな。けどまあその、クワッドキャスト S にす、だと、なんかタイプ C のポートに、させるらしくて、そっちの方が多分自分のパソコンには多分相性が良かったんじゃないかなっていう。ちょっとミスりまくってるな。っていうのこの今買った赤く光るやつは、おそらく、USB2.0 規格の、に挿すやつなんですけど、ちょっと私のパソコンが USB3.0 しか受け付けないパソコンっぽくって、それちょっと相性が悪くて、マイクの音量マックスにしても、パソコンの、パソコンが認識するマイクの音量が1か2ぐらいしかないっていう。やっと入ったと思ったら嫌われた。で、このニューベースプラスはどこに行けばいいんだ？というか、白いやつがいたから、あれかな？白いやつだから、ここかな？やっぱこっち来いって言ってるな。言ってるかどうかわかんないですけど。めっちゃ光ってるし、こっちなんだ。はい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 、ここ。前行ったところですね、これね。
ちょっと、あれですね、その、マイクの音量を、今、MAX でやった後、プラス、OBS っていう、録画する用の、ソフトウェアのところで音量を上げてるので、ちょっとそこを今、結構 MAX にして、ちょっと今、こうやってロック化してますので、もしかしたら、ちょっと今回大きな音になってるとか、逆に小さな音になってるっていうのがあるかもしれないので、ちょっとすいませんが、そこは、随時、修正していきますので、よろしくお願いいたします。というところで、このニューベースプラス、やっていこうと。やっていこうと、でも結構いきましたけど、結構はいてないか。今からか。やっていきまーす。なんで今回も、まあ、結構、先ほどのは、あれ？何これ？ここだけ微妙に。今回も、なるべくは、その30分ぐらいの、動画にできるように、まあ、失敗したところは、失敗して、また上に復帰するためのところは、いい感じにちょっとカットしながら、いければなと思ってます。これ難しいな、スタートから。こうやってこういかないといけないってことか。で、こっちはこういって。あそこがあれだな、なんか。天井があるからちょっと。天井あるから弱めちゃうな。ああ、こんなところを何分で行けっていうトロフィーなのかな。ゴーストオブザが30分だったと思うんで、ニューベースやっぱり15分かな。と立ち位置ミスるだけでこうだからな。マジここダメだよね。ああ。そういうこと？落ちそうだな。あ、やっぱ落ちるな。ここら辺の感覚を、ちょっと分かっていかないと。これ、マックスジャンプでいけないかな。はいけないけど、ここだったらぶつかるか。やべ。今日、2万回のやつかな？やった。
と、累計か、やっぱり。よし。やっといけた。どういくのか、こっちのパターンかな。で、ああ、あれ、壁がこっちにもあったのか。で、よっ、あ、はははは。ああ、やっと戻れた。で、こっちからも結構高さが、あれだよな。やっぱり、こっちから行くのが正しいんだろうな。けど、こうだよな。お？あ、こうして左側に移動しつつ、ぴょんと行って、まあ一応このカラスは、また、多分どうせカラス諦めると思うけど。え、この白い妖精さんみたいなところ行って、でマックスかな？これも選択肢があるな。まあ、無難なのが右なんだろうな。よっ。え？カラス。ほんと雪があるかないかで全然違うな。今回ちょっと左行ってみようかな。ああ！前の飛ぶ威力とかが正しくなければ次に進めないっていう作りなんだろうな。え、次が？はい。こっちか。あ、違います。ほい。行こうか。音が止まりましたな。うわぁ、もう氷？え、これマックスで行ける距離か？よっ。うん、戻ってこれた。やばい、これは。なんか、表面は、表面レベルって心折れちゃダメなんだな。あ、これあれだ。これ左端にいないとダメなパターンじゃん。多分そんな気がする、これ。これいけんの？あ。あ。あ、そうだよな。え。これ、あれっすよ、表面のなんだろう、紫色の床の三段に似てる、これは。だから、違うか。いきなり二段飛べってことか。お、ああ、やっぱ滑る。なんだよ、これ。よ、あれ。なんか変なやついるし。あ、これはまあ、マックスいけるだろうな。よう、へへ、会うのは初めてだよな。初めてです。よろしくお願いします。お前も他のやつと同じなら、きっと最高の勝負が見れるぞ。へへへ。で、もう、
から行くんだろうな。え？マジで言ってんのこれ。この上も滑りますよ。お。あ、これ雪なんだ。お前ら、新米ジャンパーは随分楽しそうだな。楽しいよ。何も知らないくせに。これ折れたやつだな、あいつは。お前さんとは違うんだよ。ピッチピチ見つけないとな。ダメなんだ。あいた。そう。無事、これは。お。お。こうか。違うか。こうだ。で、この、ニューベースプラスも、なんか落下せずに、クリアするとか、あるらしいんで。これ、クリアできんのかな？こんな、こんな状況で。いい眺めだって結構煽りだな。ふざけんなよ。むちいよ、これ。ここから難しいんだけど。お。まあ、クリアしてる人前提だからな、表面。お。それか、コツを。だからずっと続けてくれ。オイラは気にしないからさ。やだわ、お前とは。お。ニューベースプラスは、やっぱりその表面クリアした人前提でのゲームだからいきなり難しいのは当然か。まあそうだな。なんかアイテムがあるな。なんかところどころ隠し面があるらしいですね。持ち物。ああ。またあれかな、ブーツを手に入れるやつとかかな。ああ、これ落ちるやつだね。どう行けばいいんだ。あれ、あんなに。まあ、煽りだ。煽りじゃん、結局。だけ上がって、応援してくれてるのかと思ったら。で、このまま上に行くのかな？よっ。いけないか、さすがに。こっちは怖えな。よっ。うん。こっちから、右に。あれ？この黒いカラスは何？こいつも取っていかないといけないのかな？よっ。はぁ、あ。お。で、いけて、お。いやー、これもあれか。天井があるのか。お。よし。お。あー。お。あ、左でしょう。あ、このカラスは取れないのか。白だけ取れるのか。お。よっ。そう。はっ。ここは、悪あがきしないと死んじゃうやつね。
もうあれっすね、もう。一回落ちたら、丸連打しよう。お、あ、やばいやばい。で、よ、あー強い。まさかこっちからよ、いける？いけるー。いい場所。で、ほ、うわー。隙間があるか。お、やめて。わ、わあ、あれだな。わあ、落ちたーっつって目つぶったら、終わりなパターンだな、ここら辺は。お、お、あ、そうだ、隙間あった。焦った。こっちには隙間あるんだ。うわぁ、どうしろと。うわぁ無事。ああ、もうあそこはもう左マックスで行って、ここからこのルートの方が安全だな。お、え、どうしたらいいのこれ。よっ。ん？いけた。やっといけた。で、どうせこういって、こういって。うわぁ、こういうのやだなぁ。氷終了？もしかして。あ、氷終了した。けど、一回こっちでミスったら氷の下まで行っちゃうんだ。やだねー。あ、これはあのキッチンのところと同じ原理かな？こうかな？あ、キッチンと同じ原理っぽいな。ここは、ちょっとやめて、で、こっちから？今日高さ的にこっちからっぽいよな。こうかな？はいはいはい。また。また雪ですか。簡単にいけた。え？え、どうしようと？おい。お。ええー。こう行って、ちょろっと行って、当てて、ああ、ここはあれか。てっぺん行かないといけないパターンか。よっ。こっから上に行くしかないんだろうな。お、いけたいけた。オッケー。これで。
あそこだもんな。うん。よ。はい。で？俺、翻訳行くしかないよな。やだな。あの、氷のところには戻りたくない。マックスかな？マックス全然違う。よ。で、こう行って、こう行って。あ、惜しい。高さ的には、高さの長さ的には、こういける。あ、いけた。んー、これは、こういけるか？あ、いけた。絶対あの、端っこでしょう。やだわ、そういうの。こっちからいけない？いけないか。で、こう行って、チョン、あっち。うわぁ。なんかいけそうな気がするんだけどな、これ。うん。いけた。やだ。それは、あれだな。そうなっちゃうよ。惜しいなぁ。なんだよ。どういうところ？そもそも。マックスで行って、お。うわぁ。また風かよ。こっちか。ただこれ、雪も降ってないのに何これ、埃が舞ってんの？んー、もういきなりこんなところまで来るんだ。よっ。あ、風がない時だな。お、よし。これは、こう言って。よっ。え、ちょっと。どうやって行くのこれ。細いところを微妙にこうやって、移動しないように。っていうこと？まさか。けど、これ考えると、あ、まあそうなるな。お、こういう、あ、いけるんだ、あれで。よっしゃ、次行こう。あの棒の左側は屋根ないんだな。いや、あるかと思って余裕げに行ったのに。ないのか。あ、あのザ・タワーのあそこみたいな感じで
ずっとここで遊んでる感じ。お。あ。落ちた。ついに落ちてしもうた。だけどここなんだ。やっと戻ってこれた。でも、これ1時間になりそうだな。うん。で、なるほどね。あれは、家がくっついてますよっていうだけで、どうしよう。どのタイミングで飛ぶかだよな、これを。マックスは、うわぁ、あぁ、うん。またあれですね。風のところまで、行ったところから次はスタートしましょうかね。まあ、1時間になっちゃったんで。はい。で、あとはもう集中力もかなりなくなってきてるんで、今回はここまでにしたいと思います。はい。ではまた、このような感じで、このニューベースプラスを、まあ、回の投稿で1時間分ぐらい進めていくっていう感じでやっていこうかなと思いますので、また引き続きよろしくお願いいたします。では、今回はここまでとなります。ご視聴いただきありがとうございました。